皆さんは今、自分の心の声を聞いているでしょうか？日々の喧騒の中で、私たちは自分自身の本当の望みを見失いがちです。今日、ご紹介するのは、世界中で愛される作家パウロ・コエーリョが残した、魂を震わせるようなこの言葉です。あなたの心に耳を傾けなさい。心はすべてを知っています。それは、あなたが宇宙の魂からやってきて、いつかそこへ戻るものだからです。この言葉は、彼の代表作であり、全世界で1億部を超えるベストセラーとなった小説、アルケミストの中に登場します。著者のパウロ・コエーリョは、ブラジルのリオデジャネイロに生まれました。彼の人生そのものが、まさに一つの壮大な物語のようです。詳細はぜひメイン動画をご覧ください。